しゃみで尿漏れする人、その原因、骨盤底筋が硬いから。この緩める体操をやると、自律神経が整って、くびれもできて、メリハリボディになっちゃいます。尿漏れにも体にもいいから、やってみて。まずは姫取りに座ります。肋骨の下に手を当てます。息を吸って、胸を広げて、息を吐きながら、体の前で交差をさせていって、肋骨を縮めていきます。これを5回繰り返していきます。